アゼナルコ、または、アゼナルコスゲは、カヤツリグサカスゲ属の植物である。湿地に生える、スゲの一種。水田の縁などにも普通に見られたものである。細長いコボをぶら下げるようにつける。特に頂きコボが有刺性であるという特徴を持つ。和名は、垂れ下がるコボをナルコに見立て、アゼに出現することから。根茎は短く、補匐茎を出さない。 草丈は40から80センチメートル。根元には、褐色からやや赤みを帯びた鞘を持ち、少し糸もがある。葉はよく立ち上がり、幅は4から10ミリメートル。全体に、粉緑色。家系は立ち上がり、先端はやや斜めに垂れる。ほぼは、先端近くに数個がやや間を置いてつき、それぞれに細い柄があって、完全に垂れ下がる。それぞれの基部からは、 長い洋上のツトがある。最下のものは、ジョより長く、斜めに立ち上がって先端は下を向く。コボはいずれも、円柱型で、長さ3から6センチメートル。先端の頂きコボは、先の型、約半分が目花で根元側半分が、尾花の、いわゆる私有性。それ以外のコボは姿勢。この頂きコボが私有性というのはかなり珍しい、特徴で。 これを目当てにしても、大体間違いない。しかも、この種では、オバナブがメバナブの半分以下くらいの太さしかなく、メバナのところで段をなして急に太くなっているのが、少々奇妙である。コボは全体に淡い緑色で、成熟するとやや、黄色みを帯びる。カホは楕円型でやや扁平、表面に細かい突起を密生する。輪ペンはそれより短いが、 その先端がくぼんで棒が大きく突き出しているので、コ独を見ると細かい棘が並んでいるようにも見える。中国、台湾、インドネシア及び日本に分布する。湿地に生育するもので、かつては水田周辺にゴーソや立ちすげと共によく見られたものである。水田周辺では補助整備等によって数を減らしているが、 様々な湿地的環境に見られるもので、今でも普通種である。河原に出現することもある。アゼスゲブシに含める。この群で、形態的によく似たものに、ツクシナルコがある。個々の形態は似ている部分が多いが、常緑性なので深緑の葉に、枯れ葉が混じり、見かけはかなり異なる。 細部では臨典に、のぎがほとんどないこと、下方にはっきりした脈がある点が大きく異なる。本州南岸から九州に稀に見られる。同時によく見られるものに、ゴーソがあるが、これは、コボに特徴があるので判別はたやすい。姫ゴウソは、ゴーソより小さいとの名であるが、コボは小さいが、株は、むしろ大きく、アゼナルコにやや似ている。 いただきコボが優勢であること、過保が白っぽい緑であることなどで見分けがつくが細部を調べたくなる例もある。なお、同様の環境に立ちすげも出現し、これは細部の特徴が結構姫子嘘に似ている。しかし、かといってアゼナルコには似ていない。名前通りにコボが絶対に至れないからである。アズマナルコもやや似ているが、どちらかといえば、 産地の水気のあるところに出現する種で、穂は棒状というより、紐状に垂れる。根元に柔らかく厚い鞘を持つ。北海道、本州、九州に分布。他にも湿地に生えて、細長い穂を垂らすすげはいくつかあるが、頂きこぼが有志性であるのが良い区別点となる。ただし、つくしなる子や、ひめごうそなどにも頂きこぼが有志性になる場合があり。 注意が必要であるが、それらではこの特徴がそれほど固定されていない。ありがとうございます。